こんにちは、マセン6494です。今回は広島県東広島市にある石岳山で小学校高学年の児童ら6人が遭難していることについて客観的な意見と自分の気持ちについてお話ししていきたいかなと思います。でですね、今回は2020年の12月27日午後5時過ぎ、広島県東広島市にある石岳山で子どもたちが迷ったと親族から110番通報があったと、小学校高学年の児童ら6人が下山しておらず、広島市消防局や海田署が捜索しているということですね。広島市消防局などによると、6人には幼児も含まれているとの情報があり、携帯電話で連絡が取れる状態で怪我人の報告はないということです。捜索隊は GPS 情報などで6人がいる場所はほぼ把握しているが、地形が険しく、救助活動がしにくい状況だということです。でですね、客観的な意見としては、なんで今の時期にプロの大人が困難だと言っている場所に行けたのかが不思議。もし子供だけだとしたら、ものすごく心細いだろうし、十分な装備があるとも思えないから不安ですと言った意見が多かったかなと思います。でですね、自分の気持ちとしては、正直すごく近い場所にいたら今すぐにでも行きたいっていう気持ちがすごくあります。まあ、ただ近い距離でないので、今自分が動いてもしょうがないので、なるべく早く救助をしてあげたいって言ったところですね。明るくなってからっていう捜索がっていうことだと思うので、まあそれまで。まあ、多分山登りで児童らで多分帰る予定だったと思うので、山に食料とか水分とか懐中電灯とかそういったものをちゃんと装備していないんだろうなと思うので、まあ、そこがすごく心配ですね。脱水症状とか、あと低体温症、まあ、あと暗いからすごく怖いだろうし、まあ、あとちゃんと着てないと思うので、すごく寒い状況だと思うので、すごく心配ですね。あと天候が雨っぽいので、それもプラスしてすごく寒くなると思うので、早く救助してあげて、すぐ暖かい場所に行って治療してもらいたいなってすごい思いますね。子供だけで山登りちょっと危険なので、今の時期って夏だったらまだいいんですけど、暖かいんでまだね。だけど、大人でも遭難したりとか、冬はね危ないので、この事件で無事救助できて、その後に一人で子供だけで行っちゃいけないって言ったことを全国に広めて、話として広めていってほしいなとすごい思いました。はい。ということで、今回は広島県東広島市にある石岳山で小学校高学年の児童ら6人が遭難しているということについてお話ししてきました。それでは。ご視聴ありがとうございます。この YouTube 動画では雑談、本格配信、ゲーム配信を主にやっております。また引き続き頑張っていきたいと思いますので、よろしかったら上にあるチャンネル登録ボタンをポチッとお願いいたします。あとグッドボタンよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。じゃあね。